成績、怪我人続出でそういう成績にとどまったんですが、ただ2012年には女子 FA カップの準優勝という成績も残しているチェルシーです。アルーコが随分序盤から積極的にボールに関与しています。この選手スピードありますからね。アイナックまだ波に乗れていない感じがあります。あ、南山も切れなかった。なんとか切ったのはここ渡辺愛香。それぞれまあこの女子のサッカーもいろいろな移籍ですとか退団ですとかそういう季節になりますので、はい、このメンバーで戦えるのが今日のこのファイナルと、あとはこの辺りに残っている皇后杯だけということで、はい、一段とリーグを終えて一段落した後チームの結束が高まっているようです。南山いいですよ。川澄ストヨン、ちょっと足元に入りすぎたか。なんとか残しを図りましたが、ここは前半の9分アイナックのスローインからです。南山、金がゆかり、川澄、ソヨン、オフサイドない、逆サイド、高瀬、アイナック先制、前半9分笑顔、高瀬めぐみ笑顔。ところはもう完璧なラストパスでしたね。高瀬選手の入り方もね、ディフェンスの背後からねスッと抜け出してきましたし、そこにねソヨン選手からピンポイントのねこの正確なクロスですよね。そしてチェルシーレディースが早々と失点を喫しました。解説加藤智恵さんでお伝えしています。大気味、南山、元チームメイトです。ここも元チームメイト同士、アルーコに入る、ただ前を振り向けない、海順子裏から来ている、ウィリアムズ、ハイホリ、ウィリアムズ、南山でした。もともとは、ね、はい、この選手はフリーにしてはいけないですね、まあ、これだけ寄せられていても、あのね足元の、ついこの間まで本当にリトルなでしこのセンターバックだった三宅です。25番、南山、面白い、高瀬シュートに持っていきました。大宜味勇気も入ります。ここはレイチェル・ウィリアムズ、セカンドボール、シュートはハンドはないか。主審は中国の新亮さんです。はい、ソヨン、川澄、うん、このチャンス、シュートに持っていくが外れた。南山あります、南山千明。しかしこのラストパスですよね、ソヨン選手のね、あえてね、しかも時差であったり移動があり、いろいろその差はあるとはいえ、はい、ソヨン、ワンフェイク、まだ蹴らない、まだ蹴ってない、今蹴った、このカーブ、あー詰める。ただね、前回の試合でも、はい、あの序盤はこういう形が多かったんですよね。水曜日のシドニー戦はかなり劣勢でした序盤、はい、まあ、そこから徐々に自分たちのリズムを取り戻してというね、はい、そういった試合展開でしたので、ソヨン、シュート、相手プレイヤーに当たっています。高瀬慌てません。渡辺、左足、ベブ倒れた、ノー、あー PK ペナルティーキックを獲得しました。アイナック神戸レオネッサ、主審は中国の新亮さん、そしてイエローカードが。ここもしかし渡辺彩香のクロスボールがきっかけ、ベブのところにいわばトライアルレンタル。確実に決めました、アイナック神戸、2点目、2対0。とにかくポツダム時代に女子チャンピオンズリーグを優勝しているわ、得点女王になるわ、もうヨーロッパにその名が轟いている存在にまでなりましたんでね。はい、本当にね、大きく成長している選手の一人ですよね。今隣の加藤智恵さんは妹を見るような目をなさいました。高瀬のシュート、依然としてアイナック神戸ペース。高瀬のシュート、惜しい、2対0アイナックリードです。見入っている場内、はい、三宅、南山、ゴーベリアネス、ゴーベリアネス、高瀬、もう渡辺上がってきている、逆サイド、川澄、さあ来た、川澄、高瀬のお膳立てもなかなか、コントロールもね、本当に思ったところにというね、そういう、三宅、ゴーベリアネス、ソヨン、海順子、今日安心して見てられますよね、はい、はい、川澄、ゴーベリアネズ、後ろに南山来ている、積極的に来た、シュートだ、
さありましたよね、はい、ここレイチェル・ウィリアムズ、カイ選手もいるんですけどね、はいはい、いい流れになってくるのかなという気がしますね。逆にそれがチェルシーの側に大気味を中心に出るようになるとアイナックのディフェンスも決して油断はできない流れになるかもしれないなという、はい、加藤智恵さんの解説でお伝えしています。ファイナルアイナック神戸レオネッサ対チェルシーレディース、前半終了2対0アイナック神戸リードでハーフタイムです。2点ビハインドのチェルシーレディースが加藤さん、はい、まあ、早速メンバー交代という手を一つ打ってきたわけですが、これがまあ機能するかどうか、しかしその前にゴーベルヤネズから南山、前半も積極的に最前線来ていました。ゴーベル監督さんです。ですからこの頃には多分あのワシントンでやっていたゴーベリアネズとかベッキーなんかと対戦しているはずなんですが、はい、まあ、試合前ですけれどもね、ベッキー選手とこう談笑している姿でもありましたよ ね、 たね。さあ大気味に渡った、大気味大会、大気味大会、大気味流し込んだが、タイホリド正面、はい、加藤さんも今大きく頷いておられますが、そのかつてのライバル同士が今相対した形です。ここもね、うまくこうタイミングをずらしてね、かわしきる前のシュートだったんですけど、ゴーベル、ゴーベル前は向けませんでした。小木見行く、そこを先んじて、ここは今三宅でした。いや今ドリブルに仕掛けていくソヨン、川澄、中島がいる、逆サイド来ているぞ、おー渡辺早い、これ間に合うのが渡辺早いか、左サイドバック向こうサイド、この辺の判断も三宅でした。ワンフェイクソヨン、チャンス中島、中入れた、南山、セーブでした。南山今日いくつも決定機を作っているんですが仕留められませんでした。磯金が負傷してスクランブル登場してきた三宅、コーナーキック開拓、リードに乗った状態でダイレクトシュートを放ちましたゴーベルヤです。高瀬、レフリーは中国の新亮さん、川澄、高瀬、ソヨン、あそうですね、南山、ソヨン、高瀬、インボール入りましたね、ソヨン、中央かわすみですがオフサイド、この連動です。本当にギリギリのところだとんとこう自分たちの良さというのを発揮してくれると思いますけどね。今日はあの連続でスタメン出場した17歳のアヤンは前半限りでピッチを退きましたけれども、高瀬オフサイドです。本当にこう、後ろが重たくなってしまいますからね。あ、なるほどね、大気味です。今は大気味がこの位置ですね、ウィリアムズが逆に前にいます、はい、こういったね連携があると問題ないんですけどね。 あとは例えばこのアリーロングあたりのさじ加減でしょうか、はい、12番のプレイヤー、ここがそのアルーコ、横パスをどうかな、大気味、大気味横に動く、相手は南山、元チームメートツヨンも来る、クームズビュッと来ている、ーゴール前横断、はい、そんな中で戸惑いがあって敗れてはしまったわけですが、でも得たものは大きかったはずです。ウィリアムズ、アルーコ中央だ、大きに渡ればオフサイドでした。南山に代わって澤穂真です。後半の間もなく26分になるところ、澤穂真が帰ってきました、背番号8が帰ってきました。これがこうやってピッチに帰ってきました。やはりね、選手たちに与える、はい、そういう影響というのも非常に大きいと思いますからね、アルーコ、ウィリアムズ、サバのディフェンスです。タウンする、大気味、大気味、なんとか破壊掘りしのいだ、セカンドボール、シュートはクームズでした。もう一度クームズ倒れ込む、スクランブル状態が生まれましたが、最後はサバ一旦落ち着けますね。加藤さん、はい、今のね、カイホリ選手と大気味選手の攻防というのもね、非常にこう面白さありますよね、はい、さて渡辺彩香です。高瀬が連動します、ここはまた来ます、強いに任せます、強いシュートだ、来たいや、本当にこれは見事なシュートですね。ただ、まあ、澤選手が入ったことで、はい、より攻撃的なポジションに入ったソヨン選手のゴールですからね。これで3対0です。
渡辺、高瀬またいで韓国代表チソヨン、アイナック3対0とリードを広げました。そしてコーナーはイングランド代表エニオラ・アルーコ、ヘディングだ、一つ返したチェルシーレディース、レイチェル・ウィリアムズドンピシャでした。これです底力、ウィリアム選手がフリーになってというシーンありましたけれども、本当にこういうところでね、しっかりと決めてくるあたりは本当に素晴らしいですよね。このブルーのユニフォームを着ている限りこのままでは帰れない、こうしていてアメリカでプレーをしているという野口彩です。チャンス、いきなり2点目チェルシー、ハンナ・ブランデル、どうしたどうした、アイナック神戸に失点立て続け。ここでウィリアムズが競って大気味のシュート、三宅がリフレクションがちょうどブランデルに渡ってしまいました。ソヨン、サバ、まあ、それほど、ね、相手がこうやってボールを奪いに来ないので、はい、しっかりとこうマイボールの時間帯を増やしてというね、こういう時間帯作ってもいいと思いますけどね。田中高瀬、田中陽子、ただこのまま戦い切れば去年取れなかったタイトルに手が届きます。素晴らしいゲームでした。ただしアイナックの選手たち素晴らしいけれど、でもとてつもなく悔しい、そんな風に口々に語っていました。かなりの涙もこぼれました。そんな去年のファイナルでした、リオンとの戦い。それから1年が経ちました。この西ヶ丘、高瀬、クリアはサージェント、もう一度高瀬、さあこれは田中陽子どう仕掛けるか、えぐるえぐる、スピードを変える、マイナスのボール入れようとしたところ、ウィルヘルム、やはりね、こう体力的な部分でなかなかこうボールにチャレンジしに行けないですよね、チェルシーの方は。田中陽子完全に裏を取った、3対2ですね。さあ、あとはどう仕留めるか、田中陽子ですが、いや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 、仕留められませんでした。パスではなくね、こうシュートを選択できたというのは彼女にとってはこの大きな変化なのかなという気はします。さあ、まもなくアディショナルタイムに入ろうとしています西ヶ丘のピッチです。かなり西日、日が西に傾いて影も大きく長く伸びるようになってまいりました。高瀬、川澄、味方を待っている、シュートは決めた、左足ドンピシャ決めた中島恵美、これで4対2決定づける。それも苦しくなりかけていた流れを断ち切る、この4点目、スペースに走り込める中島選手、銀河、サバ、さあ優勝へのカウントダウンだ。アイナック、取れない、取らせない、海順子、海堀歩み、2013年国内2冠チャンピオン、アイナック神戸レオデッサ、そして去年あと一歩で取り逃したこのタイトル、見事に優勝、チェルシーレディースを下して国際女子サッカークラブ選手権2013を制しました。アイナック神戸4対2、堂々たる優勝です。